2番線に折り返し23時17分特急アーバンパークライナー7号春日部行きが3両編成で参ります。安全のためホームドアから顔や手を出したり寄りかかるのはおやめください。2番線に折り返し特急アーバンパークライナー7号春日部行きが3両編成で参ります。この電車は岩手県の裏に特急券が必要です。お乗り間違いのないようお気をつけください。ホームドアから顔や手を出したり寄りかかるのはおやめください。2番線ご注意ください。2番線到着の電車は折り返し特急アーバンパークライナー7号春日部行きとなります。ご乗車は乗車券の他に座席指定券が必要となります。また車内清掃のため一度ドアを閉めさせていただきます。すぐのご乗車にはなりませんのでご注意ください。今夜もお買い求めのお客様は1番線停止場停車をご利用ください。2番線に到着の電車は折り返し特急アーバンパークライナー7号春日部行きです。次は流山大阪の前に停まります。2番線に折り返し特急アーバン